月に一度のスペシャルバズメンは、女子のプロサッカーチームマイナビ仙台レディースを応援するコラボ企画。個性あふれる選手たちが美味しいラーメンを全力リポート。さあ、今回登場するラーメンは透明感のある味ですかね。澄んでるスープで鶏の美味しさっていうんですかがあって、とても美味しかったと思います。和食で10年修行した店主が作るのは、透明度の高い見た目も華やかな一杯。日本のラーメンに外国人選手も悶絶。もう一杯。キラリと輝くチンタンスープ、鶏の旨味を凝縮したラーメンに箸が止まらない。技麺特別編、まもなく頑張ります。月に一度のスペシャル技麺はマイナビ仙台レディースとのコラボ企画。今回リポーターに挑戦する選手は背番号6番原井吹です。背番号22番吉岡心です。そして18番からです。今日は3人で頑張ります。高卒ルーキーの吉岡心選手、闘志あふれるプレーが持ち味のディフェンダーです。2021年日テレ東京ベレーザから加入した原井吹選手は、予測が得意な25歳です。スペイン出身のカーラ・バウティスタ選手は、パワフルなプレーでサポーターを魅了する24歳です。マイナビ仙台レディースが所属する女子のプロサッカーリーグ、WE リーグ。3人は5月まで行われるリーグ戦で、さらなる勝利をつかもうと日々練習に励んでいます。普段はチームお揃いの練習着でも、オフはそれぞれの個性が光ります。さあ、ここでコラボ企画恒例のファッションチェックです。自分は結構ボーダーが好きなので、まあ好きなボーダーと白黒で結構シンプルなんで、この緑でちょっとアクセントみたいな感じです。まあ、私も全部こだわった服ですって言いたいんですけど、まあこれが妹にもらった服で、これは母にもらった服。これはちゃんとこだわって買ったシャツです。なので今日は人にもらった古着コーデです。最近古着にハマっているという原選手、実は川原選手も今一押しのものがあるそう。今回はマイナビ仙台の成瀬さんに通訳のご協力をいただきました。 For me, my fashion point is Dr. Martens。私の今日のファッションポイントは、お気に入りの靴、ドクターマーチンの靴です。あともう一つといえば、上のスウェットなんですけれども、この色が私と、あと実は私の父の大好きな色なので、今日はお気に入りのものとして着てきました。普段は黙々とサッカーに向き合っている3人、その素顔は、心はプレー中はすごい真面目な顔して、闘争心むき出しっていう感じの熱いプレーをする子なんですけど、キラキラスマイルでふざけてます。For me, Ivo is, クラブの中でも何人かいるんですけれども、その中でもとっても大切な大切なお友達で、日常生活においてもクラブにおいても常に私を助けてくれて、いつもハッピーでいられるようにすごいサポートしてくれる素敵な大事なお友達です。嬉しい。照れます、ね、日本語を勉強しようとスクールに通っている河原選手、好きな日本語は何でしょう。ラーメン。河原選手はオフとかロッカーとかではなんか音楽とか流れてたら踊り出しちゃいます。ダンシー。ダンシー。今日戻ってました。ラーメンダンス、ラーメンダンス、ラーメンダンラーメンを楽しみにしていた3人がお届けするスペシャル技麺。今回の舞台は泉区一名坂、地下鉄南北線泉中央駅から
車で5分ほどの場所にあるラーメン食堂嫁好みです。透明感のある味ですかね。自分好みなのでよくお邪魔してます。結構優しい味でしたね。住んでるスープで鶏の美味しさっていうんですかがあってとても美味しかったと思います。和食で10年修行した大河原町出身の高橋翔太さん、その経験を注いだラーメンはキラリと輝く透明度の高いチンタンスープです。小さいお子様も年配の方も食べていただけるようなラーメンを、作ろうと思って始めたので、シンプルに鶏を味わってもらいたいなと思って鶏のスープを選んだという形ですね。もともとラーメンが好きだった高橋さんは和食を学んだ後、妻真子さんと沖縄へ移住、ラーメンを一から勉強し宮城に戻ってきました。何個かこう候補があって、で私が食べて美味しいってなって、あ、じゃあ嫁好みにしようみたいな。ちょっとすみません、恥ずかしいんですけど、はい、妻真子さんの支えもあり、去年12月、泉中央駅周辺から続く歩行者専用道路水仙通り沿いに満を持してオープンした嫁好み。夫婦で切り盛りするお店で提供されるのは、鶏の旨味を存分に引き出した繊細な一杯です。わざめん恒例パーキング情報。駐車場はお店の前に3台あります。さらにお店の向かいにはコインパーキングもあります。ラーメン食堂嫁好み、いよいよ入店です。どこか懐かしい居心地のいい店内は、4人掛けのテーブルが6つ、全部で24席分あります。注文を済ませラーメンが出来上がるのを待つ間は、コラボ企画恒例、選手の素顔に迫るカードトーク。一体どんなトークが飛び出すのでしょうか。じゃん。オフの日の過ごし方。行きたいカフェとかお店をもうダーって並べてるんですけど、36番の猪瀬優子とピザ屋さんに行って、もうめっちゃ美味しかったです。ピザ屋なのに2時間ぐらい2時間ぐらいだから。私のルーティーン、ルーティーンあんまそんな作んない人なんですけど、スパイクの紐をなんかいつも気づいたら左側から結んでて、逆になんか右からとか結んでるなって自分で感じたら焦ってたり、なんかいつもと違うなって感じるところです。カラーそれできる。オッケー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 、すごい。ちょっと待ってね。そう、スペインのジョークは伝わりにくいかもしれないので変顔します。渾身の変顔ありがとうございます。一発芸で場が温まったところで、熱々のラーメンが間もなく完成。いざご対面。ありがとうございます。めっちゃ美味しそう。美味しそう。色がね、好きな色だ。好きな色って何ですか。透き通ってるもん。確かに。めっちゃいい匂いする。わあ、絶対美味しい。わあ、I'm so hungry. いただきます。まずスープからね。え、おいしい。うん、うわ、しみる。めっちゃおいしい。結構あっさり。うん、あっさり。めっちゃおいし
so good. お店の一押し、鶏チンタンのスープは鶏の旨味を最大限に引き出したもの。チンタンスープっていうのが、まあ、透き通ってる、あの弱火でじっくり炊いてるようなスープなので、そこは、はい、意識して作っております。スープは国産の鶏ガラと青森県産のもみじ、さらにネギ、ニンニク、生姜などの香味野菜や昆布、椎茸などを使用。濁っていない透き通ったスープにするため、1時間30分弱火で丁寧に炊いたスープです。そのスープと合わせるのは嫁好み自慢の返しです。しっかりした鶏の強いスープなので、本当シンプルに塩だれは作ってます。鶏チンタンをはじめ券売機に並ぶのは全て塩味のラーメン。沖縄で修行していた時に惚れ込んだ塩味を嫁好み流にアレンジ、鶏の旨味が引き立つ秘伝の塩だれです。コシもしっかりあって美味しい麺です、ね。まあ、結構もちもちしてて美味しかったと思います。自家製の麺は中細のストレート麺、小麦はケッパレ東北やオーストラリア産の紫金山をブレンド。スープとの相性も抜群です。で、麺にもめっちゃ味が染みてて美味しいです。もうドンピシャです。チャーシューは自家製のタレで炊いた豚バラ肉、低温でじっくり煮込むことで甘めのタレとジューシーなお肉の脂がマッチします。さらに中央に乗るのはラーメンの見た目がパッと華やかになるスプラウト。和食をやってたので少しアクセントで、あの三つ葉とかいろいろ香り系があるものは使いたくなくて、やっぱ鶏を楽しんでもらいたくて香りのないあのスプラウトに選んでおります。スープを楽しんだ後は柚子七味で味変です。うん、全然違うね味。うん、柚子の香り、柚子七味で辛味と香りをプラスすることで旨味が凝縮した鶏のチンタンスープを最後まで楽しむことができます。Muy rico. Muy, muy, es mucha rico. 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 Muy rico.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  ごちそうさまでした。ペロッと。本当だよね。ラーメン食堂嫁好み。お店の名刺に書かれているのは、高橋さんが心に刻む言葉、鶏ガラ、豚ガラ、人ガラです。一期一会で、あの自分が意識しているのはやっぱりあの人と人とのつながりだと思いますので。はい、いらっしゃいませ、どうぞ。はい、いらっしゃいませ、どうぞ。入っても、あと帰る時もすごく明るくて、なんか気持ちよく食事できるなと思いました。赤ちゃんを産むして接客したりもう何度も来てるんですけど、明るい感じですよ。アットホームっていうんですかあのとてもいい雰囲気だと思います。ファミリーの方だったり、あの、まあ、お一人のお客様だったり、皆さんにあのゆっくりあの楽しんでいただきたいなというふうにあの心がけてやっております。お店の場所のおさらいです。ラーメン食堂嫁好みは地下鉄南北線泉中央駅から車で5分ほどの場所にあります。お店の営業は午前11時からで、駐車場はお店の前に3台分あります。火曜は定休日ですのでご注意ください。月に一度のお寿司はわさ麺、次はどんなラーメンが登場するのでしょうか。お楽しみに。エンジョイ。